まず単勝会？そうだよ。これでいいなら1個にする？2回しか使わないからね。塩かかってる。うまい。それに辛みはタレ、黒で。タレがいい。黒に
何がなの？サンチ欲しいとき言って。2枚食べるから吉。2枚。次の方だったら塩かかってないところ。よかったね。お肉で。絞って。はい、ありがとう。サンチ欲しいとき言ってるの？サンチ欲しいとき。欲しい。いいかな。まずダイブしてるの。ダイブしてあ、そうなんですよ。そういうのはないじゃん。そういうのはないじゃんって顔して。待ってな。おいしい。このバランいらないよね。サンチ欲しいとき言ってな。エッジも欲しい。チーズだって食べないじゃん。巻いて食べる？欲しい。巻いたやつが欲しい。何？焼きすぎちゃった。いい？でかい。あ、大丈夫。ちゃんと切ってあるでしょ。お肉屋さんだもん。はい。じゃあ生ぐらいがいいですか？なんかね。よく焼いてもいいよ。もうこんなもん？開けてる？開けてんじゃん。入れていいか？待って待って。かけないとこの人。それ冷ますとか。そのまま食べない。回避してきた。これいいと思う人。はーい。お腹壊さなければね。焦げてる。燃えてる。燃えてるね。焦げてるっていう。燃えてる。燃えてるって。何？なんか鳥の部屋って今言ってんだよね。鳥。
なんか起きた？一緒だ。あ、豚は安いからバナナついてないんだね。そうなのかな。もういいかな、ご飯。ご飯。オープン。うん。いけてる。いけてる。スープがすごい。スープがすごい。33分。肉焦げちゃう。あら。あれ、これだよ。どうなの？ほぼついちゃうね。ご飯終わったら VT 取っちゃうでしょ。取っちゃう。邪魔だもんね。次は牛カルビ、牛カルビ、これどっちだろう。ビール系の飲み物って2つしかないんだね。え？ビール系の飲み物って2つしか買ったの。うん。もう買いに行けばいいし。やだ、また奇数だよ。奇数なんだって。一今日ご飯半分だな。先に焼いといて。見えるんだ。パーティーが続くの。肉体になってね、大丈夫？大丈夫だよ。まだ 100g も食べてないの。食べたか。発進した。
すごく欲しい。あ、そうなんだ、欲しいんだ。どうぞ召し上がれ。取れない。あれ遠い。はい、近づいた。あれ食べちゃった。あれ人のみ。あれもうないよ。わかんない。人のみでした。美味しかった。美味しかった。続けてもう一個いって。ちょっともらってきてあげる。はい、油だからもうこれで最後にこの4枚で最後熱いんじゃない？熱くない？これは熱くない。欲しい人。もう一回欲しい人。欲しい人。はい、どうぞ。パンダ君。なんか不満そうだね。もっとくれ。これあと2つ冷ましとくから。うん。あとだよ。おしまい。終わり。どう？味見ていい？いいよ。甘い？美味しいです。